おはようございます。おはようございます。おぎそちゃん久しぶり。ますます可愛さに磨きがかかっちゃって。もうありがとうございます。はい、これ差し入れです。社交辞令の笑顔にもますます磨きがかかっちゃって。もうあれ、わかります？私もまだまだですね。そうやってだんだんピュアな心を失っていくんだよ。最初の頃は顔真っ赤にして照れながら怒っちゃって、これがまだ可愛かったのに。山口さんみたいに顔見るたびに言ってたら、いい加減免疫もつきますって。セリフも毎回ワンパターンで面白みに欠けるし。お前らうるさい。あ、そういえばさ、おぎそちゃん久しぶりにやるんだって。やるって？三丁目のスタジオトロイで来週末にライブなんでしょ？やだ、どうして知ってるんですか？あんな小さなスタジオのマイナーな定期ライブなのに。前から言ってるじゃん、俺おぎそちゃんの大ファンなんだって。だから君のことなら何でもさ。うわ、リアルに弾かないでよ。ドラムの杉田さんっているじゃないですか。ほら、ここ専属の、あそこ彼のホームだったらしいんですよ。それでマスターから聞いたんだって。昨日からみんなに触れ回ってるよ。聞いたって、私が出ること？伝説の歌姫が1年ぶりにステージに上がるから、業界関係者はこぞって見に来るようにって。伝説なんてありません。単なるヘルプなんですから。けどほら、チラシにはっきり書いてあるし、これ大量に出回ってるよ。他にもいろいろ聞いてるしね。おぎそ刹那伝説、大学祭ライブで動員記録作ったとか。それは大学祭じゃなくて付属祭で。広報の採用面接なのにいきなり歌い出したとか。それは趣味を聞かれたから。それだけじゃないでしょ、プレゼンでも歌い出すって評判だよ。しかもそれが信じられないくらい上手いって。それはどんな曲なのって聞かれたから。そういうのって普通デモ音源持ってかない？忘れちゃったんですよ。けれど引き返してたら遅刻しちゃうし、仕方なかったんですってば。そういう話が一度や二度じゃなかったらね。あれだよね、おぎそちゃんって北条出ててインテリっぽいけど、基本は感性で生きてるよね。それは一部に関しては否定できないかも。そんな伝説の歌姫がなんで広報なんかやってんの？普通に歌手でデビューすればよかったのに。だってプロになれる実力ないですから。あくまで趣味の範囲です。っていうか、伝説の歌姫やめてください。売れると思うんだけどな。ぶっちゃけ歌以外だけでも。否定できないな。正直おぎそちゃんって同性にものすごく慕われるか、ものすごく嫉妬されるタイプよね。もと子さん、勘弁してくださいよ。ああ大丈夫大丈夫、私はあなたのこと大好きだから。大部分はだから、デビューしたら応援するからね。しませんよ、できません。だって私、本物の天才知ってますから。私なんかが音楽の道に進むなんて。興味あるね。伝説の歌姫に音楽の道を諦めさせた天才か。何、その人今はプロ？プロどころか。北見さん入りました。スタンバイお願いします。よし、さあじゃあ今日も気合い入れていこうか。はい、それじゃあ皆さんよろしくお願いします。お願いします。お願いします。気合い入れて行かなくちゃね。何かも。75点、1000点満点で。なら拍手をやめろ。
やみったらしい。ここまで気合の入ってない演奏なんて狙ってできるものじゃないからね。ある意味感動したわ。カズサ、あなたまた夕べも寝てないでしょう。食事もほとんど残してるし、いい加減時差ボケの言い訳も苦しいわよ。うるさいな。一体どうしちゃったのとか聞かないわよ。心当たりがないとは思ってないから。あるよ。この国の何もかもが私に合わないんだ。まあそう思い込むのも自由だけどね。でもあなた生まれてから十数年の間ずっとここの空気を吸って生きてきたのよ。あの頃はここしか生きる場所がなかった。だから合わないってことすらわからなかった。今は違う。ここは私の生きる場所じゃない。世界のたくさんある国の中の単なる一つでしかない。それでもあなたが決めたのよ。日本に来るって、ここで弾くって。分かってるよ。だからさっさと弾いてさっさと帰るんだ、私の本当の故郷に。けれど今のままじゃとても聞かせてあげられるってレベルじゃないわね。これからだよ。まだコンサートまでは時間がある。ゆっくり作り込んでいく。私もそうであってほしいって祈ってるわ。娘が同胞に失望されるのは見るに忍びないからね。集中したい。出てってくれないか。分かったわ。せいぜい頑張りなさい。せめて素人はごまかせるくらいにね。余計なお世話だ。あ、そうそう、私今夜は用事があるからホテルに帰らないわよ。多分携帯も切ってるから。またかよ。日本に来てから遊び回ってばかりだな。何しろ一月以上の長期滞在は久しぶりだからね。今のうちにたっぷり休校を温めておかないと。元気なことで何よりだ。その私はあなたと違って友達多いからね。男も多いけどな。あなたと違って割り切れるからね。降りそうね。今夜はちゃんと暖かくして寝るのよ。眠れなくても横になって目を閉じるだけはしなさい。母親みたいなこと言うな。そうね。それじゃ。気合い入れろよ。何やってんだよ私。お客さん、お客さん、お客さんってば。何着きましたよ。御宿インペリアルホテル。あ、大丈夫ですか。なんか顔色悪いですけど。いや大丈夫。体が熱いのに寒気がするだけだ。それ全然大丈夫じゃないですよ。なんなら病院行きましょうか。ホテルに着いたし大丈夫。心配してくれてありがとう。いえ、そんな。あれ、そういえばお客さんどっかで。で、いくら。すいません、東方出版シャンディ編集部の板倉と申しますが。東間和沙さんですよね。少しだけお話伺いたいんですが。すいません、疲れてますから。ほんの 2,3 分でいいんです。お手間取らせません。ですから疲れてるって。それ毎日言ってるじゃないですか。いい加減少しくらい相手してくださいよ。それじゃあ始めさせていただきます。よろしくお願いします。はあ、実はですね、今回はピアノとは切り口を変えて東間さんのファッションについてお聞きしたいんですよ。は？東間さんの長くて綺麗な黒髪と溶け合うような黒を基調にしたシックな装いがですね、同年代の女性の間で話題になっていまして。いや、何言ってんだあんた。
それで普段愛用しているブランドとかコーディネートのポイントとかお化粧のコツとか思いつくままに話してくれればいいので。意味がわからない。何の取材なんだこれ。ああ、それと後日正式に依頼に上がりますが、写真撮影の方もよろしくお願いしますね。来月号の表紙はトーマさんでいきますから。衣装の方は自分のお気に入りを持参していただいても、あ、こちらでコーディネートする形でもどちらでも結構です。話の腰を折ってしまいすみません。なあ、はい、何でしょうか。本当もざっくばらんでいきましょう。何でも聞いてください。やっぱり今日は勘弁してくれ。本当に疲れてるんだ。それじゃあ立ち話もなんですから、ホテルの喫茶室でも移動しましょうか。それともお食事がまだでしたら何か食べられるお店の方がいいかしら。この近く何軒か案内できますよ。お気になさらないでください。もちろん費用は編集部の方で持たせていただきます。さあ、それではこちらに。触るな。はい、私に触るな。何をなさるんですか。いきなり。いや、いくらなんでもひどすぎますよ。いた、膝打っちゃった。やっていいことと悪いことがありますよ。いくらこちらの方が立場が弱いからってこんな。ちょっとトーマさん、トーマさん、ちょっと逃げるなんて卑怯ですよ。待ってください。それとバッグ落としてます。なんでこんな目に遭わなくちゃならないんだよ。全部あいつのせいだ。もしもし。どなたですか？もしもし。刹那。カズさんか。ハルキ。何やってんだよお前。もう会うこともないって言ったの、お前だろ。どうしてかけてくるんだよ。近づかないんじゃなかったのかよ。昔のお前を知ってる俺にはもう近づいてないだろう。ただ電話しただけじゃないか。同じことだろバカ。バカって言うな。
私のこと自分のものみたいに扱うな。何しにかけてきたんだよカズさん。お前俺をこんなに悩ませて楽しいか。何も聞かずにいきなりそれかよ。優しさのかけらもないんだなお前。ああはいはい悪かったな。でなんだ、なるべく手短に頼むわ。手短にまとめるとたった一言で済むな。消えちまえこのバカ。バカって言うなよ。俺のことそういう風に扱うな。そっか、じゃあな。邪魔したな。もう会わないだけじゃなく二度と電話もしない。今度こそ永遠にさよならだ。じゃあ今どこにいるんだよ。わからない。ここどこだ。俺にはお前が何を言ってんだかわからないよ。とりあえず電話ボックスの中。ここは寒くなくて助かる。外なんだな。近くか。お前がどこにいるかわからないのに答えられると思うか。海王者御宿だよ。奇遇だな。私も御宿だ。多分って。だからそれどういう。最初はホテルの前だったんだ。でもそこからどこをどのくらい歩いたのか記憶になくて。それで どうすれば戻れるんだろうな、ホテルに。そんなのタクシー拾えばいいだろう。そんな当たり前のことを聞くためにわざわざ俺に電話してきたのか。おい、それどういう意味だ。携帯電池切れたのか。携帯かそれも一緒に。一緒にどうした。どうしたんだろう。タクシー降りた時は確かに持ってたのに。お前もしかして携帯落としたのか。ポシェットの中にまとめて入れてあったんだ。私普段そういうの全然持ち歩かないから。来日前にしびれを切らして母さんが買ってきた。もしかして携帯だけじゃなくて全部。そうだよ。私の服や小物なんて全部母さんか会社の人が買ってきたものだ。
だって私買い物とか全然行かないし。ちょっと待て、落ち着け。だってさ、服になんか興味ないもん。何を着ればいいのかなんてわからない。それをあのファッション誌の記者、バカじゃないのか。いいかカズさん、タクシー拾え。ホテルに戻ればなんとかなるだろう。なんで私が逃げなくちゃ。私は何も悪いことしてない、してないよ。事情を話すのが面倒なら海洋社ビルって言え。俺今そこの下にいるから。それなら俺が。寒い寒いよ春樹、けど眠れない。だから眠ったら死ぬぞとか言われても大丈夫だ。どこにいる、今どこにいるんだよお前。だから自分でもわからないって言ってるだろう。お前は人の話を何も聞いちゃいないの。しっかりしろカズさん、正常な判断力を取り戻せ。それは無理だな。すっごく熱っぽい。こりゃ39度くらいあるかもな。救急車を呼べ、日本では119だ。バカかお前は。救急車はタクシー代わりに使うのよ。問題になってるって海洋グラフで見たぞ。カズさん、近くに何が見える？そこに何がある？だから電話ボックスの中だって。目を凝らしてよく見ろ。何か特徴的な建物とか。がある目の前に。御宿にいくつあると思ってんだよそれ。やば、きれここにいたら風邪ひくぞ。もう遅い、肺炎手前だ。ならなおさら急げ。ほら捕まれ。重い。くたばれ。とにかく移動するぞ。少しだけ頑張れ。ってお前な。え？今日はタクシー使うんだよ。だからそこまでくらい歩け。しっかりしろ。うん。
どちらまで行きます？ああ、南スエツグまでお願いします。届いてますか？よかった。中身は、ええ、そうです。クレジットカードは2種類。携帯電話と、あと小銭入れと。現金は、は ?1430円。ええ、もともとそれくらいしか持ってなかったそうです。間違いありません。ああ、はい。ちゃんと本人にも伝えておきます。ホテルに戻っていると思うので。ああ、いや、大丈夫。こちらから連絡しておきます。明日か明後日にでもそちらに伺うと思います。はいはい。それじゃあどうもありがとうございました。よかったな、ハルキ。落とし物が見つかって。ところでさ、何か食べるものないか？お前があまりにも長電話するもんだから、いつの間にか腹が減ってきた。そうだ。あれがいいな。あれにしてくれ。あれってなんだよ。年寄りみたいな指示語の使い方するな。ほら、あれだよ。ボンゴレ雑炊。まずいけど、お前が作れるものなんてその程度だろ。今なら俺もう少し手の込んだもの作れるけど。すぐできるからあれでいい。いや、そんなに時間変わらないけど。うじうじ言ってないで早く作れ、ボンゴレ雑炊。腹が減って死にそうだ。さっきまでは寒くて死にそうだったくせに。うるさいな。本当にお前はいちいち細かいことばかり。わかった、わかったよ。じゃあ20分待ってろ。パジャマ出しておいたから、飯作ってる間に着替えとけ。洗面所はそっち。女物だな、これ。刹那のか。まあ、あって当然だろ。なんで言葉を濁そうとするんだよ。悪い。別に分かってるんだ、この部屋が刹那の場所だって。分かってるんだ。ちょっとだけ借りるぞ。脱いだ服はカゴの中に入れといてくれ。
朝までに乾かしとく。余計なお世話だ。どうだカズさん。まずいな。やっぱり人にご馳走するような料理じゃない。お前が食いたいって言ったんだ。どれだけまずかったか思い出すためにな。言ってろ。刹那に教えてもらった料理だ。そういえばそうだったな。前に言ったっけ。あ、気のせいかもな。そっか。ああ、そうかよ。呆れて物も言えない。うるさいな。物も言えないなら喋るなよ。記者にポシェットを投げつけたって、それちっとも落としてないだろう。先に言えよ。冷静になってみて思い出したんだ。あの時は怒りで頭に血が上ってて。まずそこが問題だ。お前もう少し人付き合いなんとかならないのか。私はピアノ弾きだ。人と喋るのは仕事じゃない。芸術家って言ったところで芸人の一種だろ。自分に興味持ってくれる人がいなくちゃ話が始まらないんだぞ。でもあの女記者ひどいんだ。厚かましいんだ。まるで春樹みたいだったんだ。相手だってさ頑張ってるのに、ずっとお前に袖にされ続けて少し冷静さを欠いていたんじゃないかな。でもこっちは今までこんな扱いされたことないんだ。日本に来てまだ1週間しか経ってないのに。もう少し優しくしてくれたっていいじゃないか。自分が優しくすれば向こうだって優しくしてくれる。あいつらにそんな常識が通用するとは思えないね。この前なんか部屋の前までカメラ抱えてきたんだぞ。ホテルにも迷惑になるってことがわからないのかよ。ちょっと耳は痛いけど、同業者をそんな風に足ざまには言えないよ。俺はどれだけ一生懸命かは分かってるつもりだし。ほら、結局お前の考えなんて単なる身内の馴れ合いじゃないか。誰にだって身内は大切だろ。自分にとって一番近い社会なんだから。そのセリフちっとも心に響かないぞ。私より母親と仲悪いくせに。それは5年前の古い情報だろ。じゃあちゃんと仲直りしたのか。お前が私にさせたように。ほら見ろ、人には自分の意見を押し付けようとするくせに自分では何もできてないのが北原春樹ってやつだ。そんな特殊事例だけを持ち出して勝った勝ったって騒ぐのはみっともないぞ。春樹の中身のない説教の方がよっぽどみっともない。一般論や道徳論ばかりで自分の経験に根ざしてない、ただ説教のためだけの説教だ。そんなの当たり前だ。喋る言葉から人生経験がにじみ出てくるほどまだ生きてない。今度は開き直りか。たとえマニュアル通りに生きてても
一生懸命マニュアルに従ってればいつかは経験が追いついてくれるって思ってる。だからお前は耐性しないんだ。周りの常識をなぞってばかりだから周りから突き抜けることができない。それがなんだよ。その社会の中で上の方には行けるけど、トップに上り詰めることはできそうにないな。別にトップになることだけが幸せってわけじゃないだろ。例えば？そういう突き抜けられる人のそばにいて、その人が登っていくのを助ける喜びだってあるだろ。お前、そういうの望みなのか？あくまで一般論だよ。なあカズさん、お前こそ5年前から少しも変わってないじゃないか。うるさいな。何時間説教を続ければ気が済むんだ。春樹は少しくらい素直になれよ。そんなことできるか。なんでだよ、意味もない意地ばっかり張り上がって。そんなことしたらとんでもないことになるからだよ。お前本当はいいやつなんだからさ、そんないつも虚勢を張ってないでさ。もううるさい、そろそろ静かにしてくれ。私は眠いんだ。勝手に寝ろ、俺は勝手に喋ってる。うざ。じゃおやすみ。お前今のままじゃさ、陽子さんの助けがなくなったらどうすんだよ。昔がどうだったかは知らないけど、少なくとも今のお前、彼女にべったりだろ。ものすごい過保護に育てられてるだろ。そりゃさ、お前のピアノの才能はそうやって手厚く保護したくなる魅力に溢れてるんだと思う。けどさ、それに甘えてこれからもずっと面倒なことは母親任せで、自分はピアノだけ弾いてるってのはどうなんだ。お前が昔捨てられたって誤解してたから、陽子さんだって責任感じてこの5年間お前に罪滅ぼしみたいなことしてくれてた。けどさ、そろそろお前の方が恩返しする番じゃないか。独り立ちして喜ばれるなんてすごく手軽な割に効果的な親孝行じゃないか。ほんと羨ましいよ俺は。対応者にあなたの住所を聞いてね。いるんでしょ？いますけど。ゆうべはうちの娘がいろいろと世話になったみたいで。言っておきますが、何もしてませんよ。そう、それは気の毒に。とにかく上がらせてもらうわよ。あ、それと私砂糖は4杯だから、ミルクもたっぷりね。コーヒーですか、紅茶ですか。ああ、ごめんなさい、コーヒーで。インスタントならスプーン半分でお願い。お湯沸かしますから少し待っててください。さてと、それで我がバカ娘は。え、
すいません、来ると分かってたら起こしたんですけど。これいつから？そろそろ12時間くらいですかね。ちょっと熱があったから食事取った後すぐ休ませました。食事も？って言っても雑炊ですけどね。あとデザート。参った、これは本当に参った。陽子さん、何が日本には居場所がないよ。ここだけ違い封建親の面目丸つぶれ。あの、何なのこの幸せそうな顔は。落書きしちゃおっかな。ギター君、サインペン持ってる？油性のやつ。あるけど貸しませんから。砂糖水じゃなかった、コーヒーどうぞ。ありがとう。で、苦いわねこれ。それにしても久々ね。2週間ぶりくらい？そうですね。へえ、ここがギター君の城か。本当に狭いのね。普通の会社員ですから。お、ギター君のギターめっけ、ちょっと貸して。はあ。へえ、アコギか。よくて1万ってところかしら。もっとします。1万5000円です。10年ぶりくらいかしら。もう見る影もないわね。最近あまり使ってないみたいね。腕落ちるわよ、ギター君。北原です。もうギター君はやめてください。そういえば、うるさくして隣に迷惑だったかしらね。後で謝っておいてね。大丈夫ですよ、今は空き部屋ですから。あ、そう、それはよかった。本当にいいことだわ。ねえ、何ですか？カズサの独占取材断ったんだって？俺には荷が重いですから。あなた以外だとそもそもカズサが背負わせてくれないんだけど。だったら別に書かなくてもいいじゃないですか。そんなマスコミの人間がそんなこと言っちゃっていいの？彼女だって嫌がってる。それにもう十分話題になってる。今さらそんな特集なんか組まなくても。プロモーターとしてはどんな話題でもいいから、今のうちに知名度を上げておきたいのよね。東間陽子のようにですか？そうね、それこそスキャンダルでも何でも。
日本にいるうちに一本くらいは CM 撮りたかったんだけど、何しろ本人が固くなに嫌がってね。だって東間和沙は東間陽子じゃないですから。どういうところが？そうですね、自分を売り込むことが大の苦手で、口数が少ない上にたまに喋ると口下手で、人に気持ちを伝えるスキルが壊滅的で。的確ね、あなた。そっくりなところも多いけど、全然違うところだってたくさんあると思うんです。そりゃそうよ、私の血は半分しか入ってないんだもの。同じ人間になんかなるわけがない。彼女の父親って？ノーコメント。すいません、立ち入ったこと聞いちゃって。例の仕事を受けてくれるんなら話してもいいけど。いえ、やっぱりお断りします。そんなにこの子のそばにいるのが嫌？仕事じゃなくてその条件のことです。そういうこと、そういう軽さで話さないでほしいんです。彼女傷つくと思うから。つまりさっきあなたが父親のことを聞いたのは軽い気持ちじゃなかったってことかしら。あ、ま、わかったわ。さっきの条件は撤回する。それでも仕事の方はもう一度考えてほしいんだけどな。どうしてですか？なんで俺に？みんなに素顔の東間和沙を知ってもらいたいから。だからどうして？あなたも知っての通り、この子誤解されやすいからね。このままじゃ多分そのうちボロが出まくる。なのにあなたも知っての通り、この子結構小心者で傷つきやすいから、このままじゃ多分そのうちボロボロになる。だからみんなに見せてあげてほしいのよ、この子があなたにだけ見せる素顔を。あなたの知ってるあなたの目を通したあなたが魅力を感じている女の子。そんな。東間和沙自身にもね。お願い、できないかな。俺はこの仕事が和沙への別れのメッセージでもいい。それでも何かを伝えてあげて、この子を振ってあげて。今の状態でコンサート本番を迎えたら、和沙の演奏はきっとひどいものになる。重度のホームシックなのよ、今のこの子は。そんなの俺には直せませんよ。本当にそう思う？だってカズサはウィーンに帰りたがってるのに。ホームってそこだと思う？とにかく考えておいて、週明けにもう一度編集部に連絡する。それじゃあ私そろそろ帰るから。お邪魔したわね。あ、でもカズサがまだ。財布も戻ってきたんだし、起きたら自分の足で帰るように言ってちょうだい。もう子供じゃないんだから。ごもっとも。それじゃまたね、北原記者。
らおかえり。久しぶりに顔色いいわね。どうしたの？そんなツヤツヤした顔を思いっきりしかめて。何余計なこと吹き込んでんだよ。はあ、何のこと？ハルキだよ。バカ娘とか小心者とかホームシックとか。やっぱり起きてたんじゃない？聞こえないぞ。ちゃんと大きな声で言い訳したらどうなんだよ。よく喋るわね、タヌキのくせに。タヌキはあんたの方だろ。嘘ばかり吹き込みやがって。彼全部納得してたわよ。しかも挙句の果てに張り付き取材だって。冗談じゃない。マスコミで、しかもハルキなんて。実はね、カズさん、私これから少し忙しくなるの。コンサートのこととか今後の活動のこととか。それが？しばらくあなたについていられなくなるのよ。だから身の回りの面倒を見てくれる人が必要なの。まさかそれをあいつに？まあ普段の時はいいんだけど、何か急なトラブルがあった時とか。そんなの必要ない。自分で何とかできる。マスコミと揉めそうになった時とか、落とし物した時とか。そういういざって時にあなたの力になってくれる人が必要なの。そんなの別に誰だって。日本にいる間だけマネージャー雇うとか。誰とでもうまくやっていける協調性豊かな娘だったら、そういう選択肢もありだったんだけどね。そこで偶の音も出なくなることこそが私の不徳の致すところではあるんだけど。とにかく私はそんなのごめんだ。断ってくれ。どこ行くの？朝食は？練習。もう付き合ってられるか。あ、そうそう、それともう一つ。なんだよ。明日チェックアウトするから、今夜寝る前に荷物まとめておいてちょうだい。散らかしっぱなしになってるだろうし。なんで？ホテルもいい迷惑でしょうからね。揉め事ばかり起こす人に居座られても。じゃあどこに移るんだよ。結局すぐに嗅ぎつけられるに決まってるのに。すごく便利で快適で、あなたをいろんな危機から守ってくれるところよ。きっと気に入ってくれると思うわ。だからどこだよ。なんだって。そういう反応が来るとは思ってたけど、期待以上に効果が大きいと爽快よね。冗談じゃない。もちろん冗談じゃないわよ。あんた何考えてんだ。あいつのマンションなんて。ああ、期待しすぎてるところ申し訳ないけど、厳密には彼の部屋じゃないわよ。その隣がちょうど空いてたから契約してきたの。なんてことを。だから言ったじゃない、すごく便利で快適なところだって。彼のお仕事的にもね。母さん何考えてんだよ。あんたおかしいよ絶対。おかしいのはあなたの方でしょ。同棲でも何でもなく、ただ近所に住むだけで、なんでそこまで意識しまくるのよ。だってそんな、わかるだろ。何が？っていうか絶対わかっててからかってるだろ。そう思うなら同意を求めないことね。あなたの期待する答えなんか出てきやしないんだから。やめてくれよ母さん。もう少し他の人のことも考えてくれよ。私の大切な人たちのさ。カズさん、もう自分の気持ちだけの問題じゃないんだよ。あいつのそばに近づいたらいけないんだよ。自分で電話かけて迎えに来させといて。もうしない、二度としないから。でセリフを聞いたの、これで5度目くらいなのよね。
しかもその度にやつれてって困ること困ること。私にとって今一番大事なことはね、あなたの日本でのコンサートを必ず成功させること。母さん、だからとにかく今あなたが心から落ち着ける場所を選んだつもり。そんな、そんな、違うよ。それが短期間しか通用しない劇役だとしてもね。どうせ日本にいる間だけよ。コンサートが終わったらもう。私の副作用はどうなる？わかった。本気でダメならここに残ってもいいけど、その部屋は自由に使っていいから。行かない。何しろもう契約しちゃったしね。明日からすぐ入居できるわよ。行かないって言ってるだろ。練習は？それは行く。じゃあ行ってらっしゃい。隣近所には挨拶の時そばを持ってくのよ。絶対に行かないからな。はいはい。このままじゃ多分そのうちボロボロになる。今の状態でコンサート本番を迎えたら、カズサの演奏はきっとひどいものになる。だからみんなに見せてあげてほしいのよ、この子があなたにだけ見せる素顔を。この子を振ってあげて。
田原、どうしたんだ？何かトラブルか？お休み中のところすいません、浜田さん。お前、今日出勤してんのか？いえ、自宅です。別にトラブルってわけでもないです。そうなのか。こっちは今バーベキューの最中でな、同期の家族とか集まってて。ああ、すいません、ならかけ直します。いや、少しならいいぞ。なんだ？あ、はい、本当は先週末までに返事することになってたんですけど。ああ、あれか。で、休みにかけてくるってことは、つまりいい返事がもらえるって期待していいんだな。やります。東間和沙の特集記事、俺に担当させてください。昨夜寝すぎたから眠れないだけなんだ。母さんがあんなこと言うからだ。ホームシックなんて。違う。だってもう、私には、帰るところなんかない。いやあ、引き受けてくれて助かった。これでアンサンブルの編集長にも顔が立つ。言っておきますけど、俺音楽性のことに関しては素人ですよ。いいよ、そっちの記事はヘンプロに任せてある。お前が担当するのはあくまでも神秘のベールに包まれた東間和沙の死の部分だ。ヘアヌードでも撮れって言うんですか？美人なら政治家だってグラビアになる時代だ。それができるなら今度は本物の社長賞もらうだぞ。やっぱ前回のあれ偽物だったんですね。それでこの仕事はいつから？もちろん今日から。まだ何の準備もできてませんよ。それはおいおいやっていけばいい。今日明日で。今日からは基本出張扱いってことになるから、出勤時間も自由、毎日来る必要もない。いいんですか？ただ週に2度、月曜と金曜に進捗報告とそこまでの成果物を提出すること。わかりました。それと仕事一つだけじゃどうせ暇になるだろうから、担当以外の雑務もメールベースで指示を出す。なのでメールチェックだけは絶対に怠るな。了解しました。とりあえず今はこんなところだが、他に質問は？東間家の方々の滞在場所をまずは挨拶に伺わないと。それに今後はそこが拠点になるんですよね？ああ、それか。何でも今朝方引き払ったそうだぞ。引き払った？だって昨日はそんなこと。昨日？
言ってませんでしたよね、浜田さん。そりゃ俺だって今朝方知ったばかりだし、実は今朝早く東間陽子が編集部に訪ねてきてな。お前は出先だったから紹介できなかったけど。ああ、それは別にいいんですけど。なんかホテルにも何度か取材が来て、いろいろトラブったみたいだからな。ええ、そうなんです。か。今後は他者の目をくらますという意味もあって、二人は別々に都内に部屋を借りたらしい。ついでに練習場所も変えるそうだ。そうですか。つまりうち以外は全て東間和沙の足取りを失ったってことになる。完全独占スクープだぞ北原。俺も足取りを失ってしまいましたが、どこに行けば東間さんに会えるんですか。お前もう少し熱くなれない？天才美人ピアニストでお前の元同級生だろ。そんな女性と四六時中一緒にいられるんだぞ。俺にとっては普段の仕事と何も変わりません。取材対象に会って話を聞いて記事にするだけです。相変わらずクールだなお前。ええ、まあまあいいや。それについても心配ない。東間陽子からこれを預かってる。鍵？鍵だな。で、これが？いや、それだけ。渡せばわかるって。いや、わかりませんよ、普通。だよな。どういう意味なんだろう。いや、ちょっと待ってください。そのくらい聞いといてくださいよ、上司なんだから。いやちょっと待って、聞いてくれ。俺だって結構しつこく尋ねたんだって。けどなんかケラケラ笑うだけで肝心なところは答えてくれなかったんだよ。笑ってた。まあ後で東間陽子に電話で聞いてみるよ。新しい住所が分かったら連絡するから。ああいえ、それはいいんです。自分の方で直接確認しておきますから。あれ、なんだ、まだ何か聞き漏らしがあったか。いえ、そういう意味じゃなくて。そういえば、うるさくして隣に迷惑だったかしらね。後で謝っておいてね。大丈夫ですよ、今は空き部屋ですから。あ、そう、それはよかった。本当にいいことだわ。寒い。そりゃ寒いだろう。なんでこんなところに。どうしてくれるんだ。な、何が。お前があんな馬鹿げた仕事を受けるから、私までこんな目に。やっぱりこれは。寒い。今エアコンつけるから。
ないじゃないか。そりゃ単なる賃貸のワンルームなんだから。こんな狭いくせに何もなくて広く感じる部屋に私は一月もいなきゃならないのか。なんでこんな、これも全部お前の。聞いてない。なんだと。だからってここに引っ越してくるなんて、そんな話聞いてないぞ。俺はお前の、いや、弊社はピアニスト東間和さんの独占取材を申し込んで、それを許諾されただけだ。私はそんなこと許可した覚えはない。東間和さんの権利を管理しているのは株式会社東間陽子オフィスだよ。そこがいいと言えばそれはもう OK なんだ。話を戻すぞ。俺は確かにこれからお前に張り付くことになった。公認ストーカーかよ、やってられないな。けどそれは練習とかコンサートとか一応オフィシャルの場だけのつもりだった。こんなプライベートにまで侵食するなんて。そんなつもりはなかったって。それはつまりお互いにってことか。自分のプライベートを邪魔するなってことか。何言ってんだよカズさん。私だって嫌だった。でも母さんが勝手に契約してきて。分かってるよそんなこと。ホテルだってチェックアウトさせられて、トランク一つで冬の寒空の中に放り出されて。ただ住所と生き方のメモ一枚渡されて、こんなに付属の近くだなんて知らなかった。どうして鍵をもらってこないんだよ。せめて部屋で待ってればよかったじゃないか。私だとなくすからって、自分で何かしようとするなって、全部春樹に任せろって、その方が確実だからって。ああ、もし今日春樹が帰ってこなかったらどうしようって。寒いし眠いしお腹は減ってくるし、もう最低の気分で。わかったよ。なのにお前は聞いてないって、すごく困った顔で私を見下ろして。だからわかったってば。もうその話はいいよ。ほら今だってイライラしてる。刹那にどうやって説明しようかってそればっかり考えてる。考えてないって。全部お前のせいなのに。私の取材なんてそんな馬鹿げた仕事を引き受けたりするから。悪かった。でももう決まったことだ。取材のやり方に関しては今後ゆっくり相談していこう。とりあえず今日はもう休め。うるさい。そんなの私の勝手だ。何かあったら電話してくれ。俺部屋にいるから。待てよ、私をこんな何もない部屋に置いていくのか。なら俺の部屋来るか。何を頭の湧いたことを言ってるんだこの野郎。恋人がいるくせに他の女を何度も部屋に誘うの。じゃあこのまま戻ってもいいのか。いいわけないだろ。私に床の上で寝ろっていうのか。やっぱり頭湧いてるだろお前。じゃあどうしろと。そのくらい自分で考えろ。この場合の自分ってお前のことじゃ。あ、
俺の部屋に客用の布団が一組あるから、とりあえずそれ持ってくる。で、電気ストーブもついでに。それとテレビ、うん、ああ、肉多めに。分かったよ。あ、魚はいらない。好き嫌い良くないぞ。白菜もいらない、ネギもいらない。というか野菜全般入れるの。鍋物の意義を全否定するな。これは野菜を食べるための料理だ。あ、こら、お前のより入ってるじゃないか。あ、白滝まで。肉しか食わないつもりか。偏食にも程があるだろう。バカにするな、食えないわけじゃない。ただ安っぽい食材が嫌いなだけだ。いろいろと言ってやりたいこともあるが、とりあえずそれは明日以降な。ほら、とにかく今日はこれで我慢しろ。温まるぞ。ついでに腹も膨れる。まあ、背に腹は変えられないか。そういうことだ。分かったよ。食べる前にいただきますをしろ。だからバチが当たったんだ。そんな迷信信じるものか。信じようが信じまいが、いただきますだけはしろ。向こうだってお祈りとかするだろ。別に母さんも私もそういうの興味ないし。それでも郷に行ったら郷に従え。この部屋だけでもちゃんと手を合わせろ、元日本人。いただきます。よし、食え。少しは厚物に懲りろよ。箸使えるか、元日本人。白米大丈夫か、元日本人。うまいか。薄い。ああ、そう。全然味がしない。肉も安い豚だろう。なんだか髪を噛んでるみたいだ。そうかな。一応軽く出汁と醤油で味付けてあるんだけど。やっぱり薄い。よくこんな湯豆腐みたいな鍋食えるな。なら自分の皿に醤油かポン酢入れて勝手に味を調節しろよ。いや、もっといい方法がある。ちょっとの工夫で美味しくなるから。俺的にはこれで十分いけると思ってるんだけど。ほんとアバウトなやつだな。こんなの典型的な男のいい加減な料理じゃないか。へえへえ、そうですかよ。って何やってんだお前。だから味付けを。砂糖を入れるな、しかも大さじで。だって薄いんだってば。すき焼きじゃないんだぞ。あー、やめろ、やめてくれ。あ、こら離せよ。こうした方が絶対にうまくなるって。なるかバカ。なあ、ん？そういえば引っ越しそばがあるんだけど、鍋に入れればよかったかな。それは明日にでも茹でて食おう。鍋の締めとしては微妙だ。うん、分かった。じゃあめんつゆもいるな。
それとケーキとプリンとアイスクリームと。その前に冷蔵庫を調達することを考えろ。めんどくさいもんだな、一人暮らしってのも。付属の時は3年間ずっとそうだったじゃないか。柴田さんいたし、食事は全部外食だったし。あの頃からずっと言おうと思ってたけどな、お前もう少し食事のことに気を使えよ。あの頃からずっと言ってたじゃないかよ。何が思ってただ。そうだったっけ。そんなことも忘れてやがるのかお前は。本当に薄情なやつだけど、そうやって何度言っても改めないやつの方がよっぽど薄情だとは思わないか。やっぱうざい。お前はいつもいつまでもうざいな。褒め言葉として受け取っておく。それのどこが褒め言葉なものかって。まあいいや、どうでもいい。どうでもいいんだ。なあ、これカメラか？ちょっと見てもいいか？壊すなよ。結構本格的だな。デジカメだろこれ。編集部から借りてきた。結構高い機種らしいんだけど、正直俺にはよくわからん。使えるのか？まあ一通りはな。最近は自分の記事に載せる写真とか自分で撮ったりすることもよくあるし。この前は専用のカメラマンがいたじゃないか。軽薄でスケベで最低なフランス人だったけど。あれは表紙用の撮影だからな。それだって昔はスタジオを借りてやってたんだぞ。そういえば先週会ったファッション誌の記者、スタジオがどうとか言ってたな。確か東方出版のシャンディって名乗ったんだろ。それ三大女性ファッション誌の一つだぞ。表紙に乗ると電車の中吊りにまでお前が出てくる。勘弁してくれ本当に。お前もこれで私を取ろうってのか。肖像権の侵害だ。ちゃんとお前のマネジメント会社と話はついてる。こっちに落ち度は何一つない。そうやって自分の正当性を盾に私のこと覗くのか。雑誌に掲載される写真も事務所のチェックが入る。そこで自分もチェックすれば何の心配もいらない。けどお前には全て見られるじゃないか。俺が撮るんだから当然だろ。そんなの納得いかない。そうは言ってもだな、今度の企画最初から陽子さん乗り気なんだぞ。うん、そりゃお前は納得いかないかもしれないけど、けど陽子さんの言い分も少しはわかるんだ。俺だってお前が日本人に誤解されて傷つくのは見たくないし。ハルキー、どうしたかず。な、はい、チーズ。なんて間抜け面だ。こら何しやがる。へえ、取れてる取れてる。なあ見ろよハルキー、お前こんな顔してるぞ。ほらフラッシュのせいで何も見えねえよ。だいたい俺を取ってどうすんだよ。嫌がるなんておかしいな。これから私を取りまくろうって人間が。そういう問題じゃって。じゃあ取ってもいいんだな。その代わり片っ端から消してやるけどな、お前が寝てる間にでも。カズさ。じゃあもう一枚いってみようか。ほらハルキ、今度はまともな顔してみせろよ。たく。